結構前にドイツに1ヶ月くらいの語学留学してた時の話。授業の最終日に近くの酒場でパーティーがあって、自分の担任の先生が娘を連れてやってきたの。10歳くらいだったかな。周りは酔っ払いがどんちゃん騒ぎだし、担任の先生は母親、生徒に自分の授業の感想とかを聞いてる。退屈なのか不安なのか、しきりに帰ろうよ的なことを言って母親の袖を引っ張ってた。自分も先生と話してたんだが、娘さんが相変わらず帰ろうよを連発してたので、話をしながらレシートで鶴を折ったのさ。先生も娘さんも何かやってるなくらいでは見てたんだけど、特に興味もなさそうにしてた。でも精魂込めてピシッと折り上がった鶴を見た瞬間、娘さんの目が本当にまん丸に、どうぞとテーブルに置いて手を差し出した瞬間、あっという間に自分の財布にしまっちゃったのさ。そこからは娘さんはニコニコでさ、会話の内容は覚えてないけど、和やかな時間だったのは覚えてる。先生からも質問攻めで、日本の文化？何の鳥？と聞かれたが、鶴は言葉がわからなかったので、日本の鳥なんだけど、白鳥とも違うし、としどろもどろに、他にも何かあるの？と言われておったのが手裏剣。これも娘さんに渡して、また喜んでもらえたんだけどさ。投げちゃった。ちゃんと飛ぶのか試したかったんだと思う。最初に書いた通り、そこは盛り上がってるパーティー会場。机の上で、ジョッキを片手に大盛り上がりしてる外人さんに、手裏剣がヒット。なんだこれ。これ、どっかで見たぞ。映画に出てくるやつだ。忍者だ。この中に忍者がいる。誰が作ったのか探せ。俺もこれが欲しい。急遽始まった忍者狩り。盛り上がってたけど、こんな酔っ払いのために手裏剣を量産したら、収集がつかなくなりそうだったので、結局名乗り出なかった。